30歳女です。ラウンジの雇われママをしているんですが、お店の社長と5年付き合ってます。一度浮気をされたことがあり、信じられなくなってしまってから毎日もです。その考えは自分に問題があると思うので、別れて店も辞めようと考えているんですが、水商売しかしてこなかった私が、この年で今のお店を辞める勇気もなく、現在時給8000円ほど頂いているので、私のスペックだと金銭面的にはかなり良い条件なこともあり、行動にすいません。生活順をかけるのを下げるのを確保、精神的安定を取った方がいいでしょうか。多分何かその誤解をされてらっしゃると思うんですけど、ラウンジの仕事をし続けるということと、あのそのお店の社長を信じるかどうか全く関係ありません。で、僕の予想ですけど、あのそのお店の社長はあなたを切りたいとどこかの段階で思い始めると思います。で、今30歳だからまだ大丈夫と思うんですけど、じゃあその5年なので25歳の時付き合ったので、なのでその25歳ぐらいの女性が好きな方なんだと思うんですよね。で、そうすると多分あと5年ぐらいして35ぐらいになると25の子に手を出したいとなると思うんですよ。で、その時にその浮気になるとかあなたと揉めるかもっていう方が多分その社長にとってリスクで、なので社長とはドライな関係に移っていって、単なるを雇われ店長ですよっていう形に移っていって、彼女を作りたいならどうぞっていうので、その社長と一緒に付き合えるとか社長と結婚できるみたいな、自分がその社長と一緒に家族になって幸せになるみたいな幻想を捨てた方がいいと思うんですよ。要はその幻想があるせいで、その一度浮気をされたことがあり信じられなくなってしまって毎日不安ですってなるんですけど、あの残念ながらいつかは女としては捨てられます。時間の問題です。なのでいつか捨てられるっていうのが分かった状態で、いかに楽に稼げる仕事というのを自分はした方がいいかって話で考えると、じゃあその社長と別れた後に時給8000円もらえる仕事って今あんのっていうと、ないじゃないですか。なので今の仕事を職業としてやり続ける。で、その社長とは、まあ、振られるだろうな、別れるだろうなって思って、その対処をしていくっていうのをやると、貯金ができるんじゃないかなと思います。で、早めに貯金をして、ある程度その生活の安定を狙った方がいいんじゃないかなと思いますけど。